3DS とスイッチ。ここのスティックの必要性の違い。3DS。ここのスティック、使うゲームで有名なのがマインクラフト。マインクラフトは視点移動をするときにここのスティックは必須だから。ここのスティックがついているニュー 3DS でしかマインクラフトは基本できないぞ。あとはバスターズ9クリ系の C スティック対応ソフトで、サブスティックとして使われることもあるぞ。スイッチ。待って、ここのスティックぶっ壊れたんだが、終わった。